道の駅奥飛騨温泉郷上宝に寄ってから一路帰宅道です。道の駅奥飛騨温泉郷上宝は岐阜県高山市奥飛騨温泉郷田頃家にある国道471号の道の駅である。奥飛騨オートキャンプ場に併設されている。国道471号線沿いでオートキャンプ場に併設した道の駅で、眼前には雄大な焼岳が望めます。情報無料休憩所、情報棟、駐車場、物産館、食堂が設置されていて、物産館では地元の本わさび、漬物、奥飛騨新鮮蒸らしそ、トマトジュース、牧羊味噌などのお土産品を販売しています。また食堂では地元ならではのイワナ料理や飛騨牛料理をお楽しみいただけます。近くには県下有数の温泉地奥飛騨温泉郷があり、新穂高ロープウェイ、乗鞍や上高地などの人気観光地にも近く、奥飛騨の観光拠点となってる大自然と温泉が満喫できる道の駅です。併設の奥飛騨温泉郷オートキャンプ場では天然露天風呂が楽しめます。ただし入浴はキャンプ場利用者のみか。場所はここら。国道471号は石川県羽咋市から岐阜県高山市に至る一般国道である。岐阜県飛騨市河井町の奈良峠入口付近、この先富山市八尾町地区までの区間で通行できない日が多い。石川県と岐阜県北部を結ぶ一般国道で、石川県羽咋市の中央町南交差点から富山県西部を横断し、富山、岐阜県境付近の奈良峠標高 1220m を超えて、高山市奥飛騨温泉郷平湯の国道1号8号に達する岐阜、富山県境付近の奈良峠を含む区間は全国屈指のいわゆる国道になっていて、豪雪地帯の山越えであるため11月中旬から6月初旬まで冬季閉鎖が実施される。自然災害による被害を受けやすい奥飛騨の山岳地域を通過する富山市南部の八尾町地区から岐阜県飛騨市の河井町地区までの区間は冬季閉鎖期間後も補修工事のため通行止めという規制標識が立つ日が圧倒的に多く、1年の大半は通行できない日が続くことから開かずの国道と言われることがある。最終日に車中泊した場所、内灘サンセットパーク。この日車中泊してると夢の中で嫌な夢を見た。瓦礫にうずもれてる自分の肩の上にネズミが猫に食われている夢を見た。なんで瓦礫の下敷きになっているのかと思い、怖くなり帰宅する羽目になりました。本当は2日まで石川県にいようと考えていたんです。いたらまさに帰れなくなっていました。31日の日帰宅し、元旦に起きてテレビを見ると能登半島地震が発生、輪島町子通りが火災で全焼。涙が出て止まらなかった。被災した方、お亡くなりになられた方にご冥福をお祈り申し上げます。この日で年末の家族旅行は終わります。帰宅マップ。地帯なので雪が積もるといけないので急いで帰宅しています。なんかいいよね、奥飛騨っつうのね、響きが。頑張ったね。頑張った。やめて、ぷよぷよして。そりゃそうでしょ、お風呂入ってふにゃふにゃになってる。何を言っているんだか。つるんつるんつるん、まあつるつるになるわな、お風呂も入ってるし。つるつる、
とのみかな。12月31日にやっているお店はありませんね。雪がすごいで、こっち上高地松本入っちゃった。当たんないから溶けないんだろうな、たぶんな。橋の上怖いね。橋の上怖いの、俺トラウマなの。橋の上に芝山で焦げて、もう橋の上だけはトラウマなの。福知温泉。温泉郷。入れないだろ。素泊まりで入れるかな。日帰り温泉。熊牧師。記念撮影。寒い。すげえとこだな、ここは。ああ、本当。ああ、怖いね。うん。必ずガソリン入れて帰ってこれと。そうそう。あれだよな。そうだよ。え？そうだよ。買い物行くだけでガソリンだから、ガソリン入れて、また戻ってこなきゃいけないから。山での生活は大変だよ。店がねえのが不便だね。ああ、そうだよ。湯の花街道、奥飛騨湯の花街道。
そうそう、道路がね、なってるから気をつけて。ご視聴ありがとうございます。エンド。